チワッチってなんすか。なんか叩き、お、わ、適当にいじってたらなんか光り出した。お、浮かび上がったよ。浮かび上がったんじゃないのか。何これ、気づけやおいってなっとるってこと。お、あれはもしかして宇宙人。え、手前のウサギにも気づいてあげてよ。クリクリチクリ、なんか作られる。そっちじゃないだに、てめえって。可愛い顔しとんのに。え、誰、どこどこ、わざとやってんだに。もういいだに、このメダルでミーを呼ぶだに。ミーメダル投げつけられた。なにこれ、どういうこと。その妖怪メダルをウォッチにセットオンしてウサピョンって呼ぶだに。ウサピョン、かわいい。なんだかよくわかんないけどやってみっか。声だけは聞こえよるってことか。なんて呼ぶんだっけ。ウサピョン、なわけないだ。違う、ウサピョンだに。いやいいな、この二人の掛け合い。こういうのさ、いつも思うんやけど、なぜ掛け声を知っている。あ、うすら影だから気づかれないんだ。全然うすら影っぽくないよね。プリッチーじゃないんや。ふう、ようやく登場できてたのに。あっちもなんかおるまんまやけど。その声はさっきの。チワッチってなんすか。私はアイナ。もしかして宇宙人さんですか。ミーの名前はウサピョン。宇宙人ではなく妖怪だに。ウサピョン妖怪だに。まったく、友達契約する前に妖怪メダルを渡すなんて前代未聞だに。なんか順番は逆になっちゃったけど、とにかくこれでミーたちは友達だに。なんかこの子こそいかにも USA におる感じやけど。あ、すごい、銃が。銃が人参やん。ウサピョンにニックネームはつけません。なんだ、宇宙人じゃないのか。驚いて損した。妖怪なら受け入れられるのね。な、妖怪でも十分驚ける要素満点だに。ちょっとちょっと、僕をのけ者にして勝手に話を進めるな、クリー。この子も可愛いね。え、今度は何？こうなったらお前たちの悪い噂を街中にちくり回ってやる、クリー。危ないだに。あゆな、そいつは危ないだに。その妖怪ウォッチを使ってミーと一緒に戦うだに。なんでこの子はさ、日本におるんやろ。いやいや、妖怪ウォッチ、何言ってんの。私のは宇宙ウォッチ。すべこば言わずに戦うだに。ラジャー。てめえって口癖かな。チクリマが現れた。バトルスタート。チクリマやって、チクリマ。メダルを動かして妖怪も移動。何それ。妖怪たちは自由に戦うものだにが、移動させることはできるだに。すげえ。下画面のボードで妖怪メダルを動かしたら、それに合わせて妖怪が移動するだによ。名付けてタクティクスメダルボードだに。敵が必殺技のチャージを始めたら、妖怪を移動させて危険エリアを脱出だに。おー、あー、そういうこと。ただし、一度移動した妖怪はしばらくの間移動できないだによ。メダルの右上にある数字が0になったら、また移動できるだに。メダルの右上。ほうほう。チクってやんからな。待って待って待って。その赤い部分が攻撃受ける部分だ。待って、避けとくね。体力やばくね。やられるよ。必殺技ウサピョン、つなげる。はー、やういよ。つなげれんかったけど、すごいギリギリで勝ったね。やばい、怖い。
おー、レベルアップ。こっちはちゃんとお金円やね。あー、覚えてろ。ママに作ってやるくり。行っちゃった。おほん。それじゃあ、改めて自己紹介するダニ。ミーはウサピョン、妖怪ダニ。ちなみに、ユーが今しているウォッチは、妖怪ウォッチ U2 って最新型ダニ。アメリカで発売されとったのは U1 やったね。妖怪ウォッチ U2 を手に入れた。じゃあ一個古い方なんかな。人間と妖怪がコミュニケーションできる優れものなんだによ。そしてその妖怪ウォッチを使って、そんなことより今の栗っぽいやつ、やっぱりあいつこそが宇宙人。地球には一体何しに来たのかな。やっぱり一般的なのは地球侵略。まあミーたち妖怪のことで驚くのも無理ないだに。あー、でもさすがにベタすぎるよね。地球人の知能レベルの調査かな。ちょっとミーの話を。くぅ、ついに私は宇宙人とコンタクトを取ってしまった。ウサピョンみたいにパチモンじゃないよ、本物の宇宙人と。パチモン？パチモン？っていうか、なんでウサピョンは宇宙系の格好してんの？妖怪なら妖怪らしく、古風で和風な見た目でくればいいものを。変に宇宙人に寄せてくるもんだから紛らわしいんだよね。あ、怒った。怖いよ、ウサピョン。うお。なに。怖い。私はウサピョンと出会った。誰だよ。一体どんな冒険が待ち受けているのか。そして妖怪ウォッチの秘密とは。かっこいいな。続く。何、ハリボテ。帽子落としてったよ。よし。すごいね、切り替わりながら行くんや。一方その頃、日本から遠く離れた USA とやってきた我々は、田舎町、セントピーナッツバーグで新たな USA ライフをスタート。この超できる妖怪羊ウィスパーのおかげで、新しい妖怪ウォッチ U1 をゲットし、顔がキモいよ。USA に住む妖怪、メリケン妖怪と出会うこととなりました。途中、妖怪メダルごと妖怪大事典をなくすこともありましたが、まあそんなことはほんと些細な問題でございまして、些細じゃないよ。新しいことの連続でワクワクが止まりませんね。これから先、一体何が起きるのか、ほんと楽しみでウィス。ワクワク。なんだ？ケータどうしたにゃん？外に出かけないのにゃん？出かけたいんだけどさ。俺、英語が話せないから、なんかちょっと不安なんだよね。あ、そっか。USA やけん、街の人に話しかけてもみんな英語か。なるほど。勇気を出して話しかけてみるんです。なんとかなるかもしれませんよ。やるにゃん。そうにゃん。きっと楽勝にゃんよ。だって、ケータは外国の人間どころか。俺たち妖怪とだって友達になれたんだからにゃん。そうか。そうだよね。よーし。もう一度街の人たちと話してみようっと。おお、勇気を出して街の人に話しかけよう。頑張ろう、ケータ。行ってきまーす。あの猫はいつもどこかへ向かっている。お、さっきの子じゃないか。Excuse me? Yes? その、やばい、全然わかんない。自分から話しかけたのに。困っとりやん。お、お父さん。おい。ケータ、どうしたんだ？お父さん。おお、グッドタイミング。ここはお父様にお願いしましょう。でも、大丈夫かな？お父さんが英語で話すところとか、一回見たことないんだけど。Is this your child? Yes, yes. Oh,
Yes, he is my son. My job transferred me to USA. We just moving. Oh, welcome to USA. 嘘。英語が喋れる妖怪が。おお、ケイタ君のお父様、英語ペラペラなんですね。みんな目には見えないのか、あの容器が。おかしい。絶対におかしいよ。妖怪の仕業かも。ちょっと、それはさすがにお父様に失礼すぎません？そもそもお父様だって、お仕事でこっちに来ているわけですし。なんかすごい盛り上がっとるね。お父さんの近くを妖怪ウォッチでサーチ。お、いる？ん？どの辺だ？この辺。あ、ここだ。ウィスパーのすぐ隣やないかい。気づけよ。妖怪を見つけた。誰誰？君は？Hey guys。 お？やっぱり妖怪がお父さんに取り付いてたんだ。メラメライオンみたいやね。ペラペラ。もしかしてユーたちはジャポンから来たですか？日本語話せるの？ Of course。 私は翻訳妖怪のペラペライオン。ペラペライオン、かわいい。どんな国の言葉だってペラペラ話しちゃいます。いいねいいね。どんな国の言葉もペラペラ。では、ケイタ君のお父様が英語をペラペラ話されていたのは。 That's right。 私の仕業です。すごい、ペラペライオンがいたら俺英語をペラペラ喋れるかも。ペラペライオン、お願い、俺と友達になってよ。これはめちゃくちゃいい妖怪やねん。私とユウが友達に。俺英語をペラペラ話せるようになりたいんだ。なるほど、わかりました。ではまずテストさせてください。これって相手の言葉もわかるんかな。まあ翻訳してもらえばいいんか。テスト？猫が。ユウのやる気をバトルで見せてもらいます。バトルね。ペラペライオンが現れた。バトルスタート。よし、取り付くでバトルを有利にしよう。妖怪が他の妖怪に取り付くことでいろんな効果を与えられるんです。なんかいろんなのあるな。取り付く効果にはいい効果と悪い効果がありますよ。敵の妖怪に取り付かれると大ピンチ。悪い効果でまともに戦えません。マジか。取り付かれたらお祓いをしましょう。お祓いの方法はいろいろありますよ。お祓いに成功すると経験値もゲットできるんです。よし、あ、やめて、取り付かないで。よし、こ、必殺技使えんかった。必殺技一番にゃーん、回せい。はい、くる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 。え、回りよる回りよる。これあ、ま、回、ま、うわ微妙。ちょ待って、回って回って。敗北したけれど。え、回らんくね、回らんくね。回す場所が違った。こんなところで負けるなんて、私残念になりません。ですよね、私もです。ペラペライオンが現れた。バトルスタート。よし、行くぞー。またかよ。こっちが取り付くのは一体どうやって取り付いたらいいんやろ。とりあえず必殺技ジバニャンが出します。さあ回せ。あ、よかった、今度はちゃんと回ったよ。イエーイ、回す場所が違った。チャージ完了。いっけい、百裂肉球。にゃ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 。おう、一発勝利。場所をちゃんとせんとね。画面全体回してもいかんのね。この5番の上で。 OK。 OK、 ユウのやる気しっかり見せてもらいました。
それじゃあ、これからユウと私は友達です。これでだいぶアメリカが楽に。ペラペライオンと友達になった。ペラペライオンにニックネームはつけません。めっちゃ辞書ペラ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 なりよる。ペラペライオンの情報を妖怪大辞典に登録した。ペラペライオンの妖怪メダルを手に入れた。よろしくペラペライオン。ではペラペライオンがお友達になってくれたこのタイミングで妖怪に種族についておさらいしておきましょうか。ペラペライオンは何やったんやっけ。妖怪メダルアプリに書かれたマークで妖怪に種族を確認できます。妖怪はその種族によって得意なことも変わるんです。豪傑かな。普通に種族の組み合わせ次第でバトルの戦い方が大きく変化しますよ。さらに8種類の妖怪種族性格のヘルプが追加された。8種類ハテナってことは増えるんか。とまあおさらいはこんなもので十分ですかね。うん、ありがとうウィスパー。婚約妖怪にペラペライオンがいれば英語ぐらいペラペラ話せるはずです。もう一度町の人に声をかけてペラペライオンの力を試してみましょう。オッケー。オーライ、レッツゴー。もう早速。ふふ。もう一度町の人に。Hey, what's up? ペラペラ。Not much, you? ペラペラ。I'm good. すごい翻訳が出だした。いいね、いいね。ここからはこのペラペライオンが日本語に訳してお送りします。では引き続き USA ライフをお楽しみください。もうなんか仕切り出したぞ。またね。そいつは結構。それじゃあいい一日を。おお、もう。普通に見えるようになったね。ありがとう。うん、ありがとう。要はこれを英語で話してますよ、本当はっていうことやね。やりましたね。ケイタくん、英語ペラペラ、ペラペラ話していてましたよ。すごいよ、相手が何て言ってるかはっきりわかるんだ。これでもう言葉のことが気にせずやっていけそうですね。私もペラペライオン欲しい。なんか楽しみになってきた。ではこの調子で小学校まで行ってみませんか。夏休みが明けたらこちらの学校に通うんでしょ。惜しい。そうだね、行ってみよう。おお。どうしたお父さん。あいつ、いつから英語を喋れるようになったんだ。あなたもだよお父さん。はい、ということで、じゃあ今回はこの辺で終わりたいと思います。最後まで見てくださってありがとうございます。よろしければチャンネル登録、グッドボタン、ツイッターフォローお願いします。最初から見てもいいよという方は概要欄に再生リストのリンクを貼ってますので、そちらからどうぞ。いつもたくさんのコメントありがとうございます。また次回の動画でお会いしましょう。まったねー。